どこの家？すぐ近くのマット。そうなんか。2億です。取り張って。そりゃ気合い入るな。よし、行くか。お、兄貴、また新しい風俗店ができてますよ。お前相変わらずそっちの遊びにハマってんのか？兄貴もたまにはどうです？いい店紹介しますよ。取り立てが終わったら飯でもどうですか？悪いな、今夜は。あ、そうだ、セレナに行くって言ってましたね。ああ、飯はまた今度な。兄貴、ファイナ、かなり抵抗。でも、お前、悪いことした。それに、さあ、兄貴、ファイナンスつ、かなり。でも、お前、それに俺らよりよっぽど肩に泣かせてるって話ですよ。さあ、行きましょう。着きました、兄貴。ここの5階です。よし、入ろう。夜遅くに悪いな、堂島組の桐生だ。いや、まさか桐生さんが直々に。用件は昨日うちの若いのが伝えたはずだ。明日まで待ってください。お願いします。夜逃げの準備しながら言われても説得力がねえな。